皆さんこんにちは。リトルビーガーデンのみーこです。2日続いて雨が降るのは久しぶりです。ベランダにビニールをかけていなかったため慌てて見に来たものの、そこまで多肉も濡れておらず、とりあえずこれぐらいならビニールはかけなくてもいいかな。雨が強くなるようならビニールをかけようと思いましたが、土が軽く湿っている程度だったので、あえてここはビニールをせず多肉を雨ざらしにすることにしました。この結果が吉と出るか凶と出るかちょっと心配なんですが、とりあえずビニールシートをかけずにこのまま様子見です。タニフェスで購入した多肉たちも元気です。この時期の多肉は夏顔で濃い緑の子が多い中、このミッシングユーはピンク色の葉でとても可愛いです。しかも葉が大きくて存在感がありますよね。こちらのマーブルも葉がピンク色でとても目立っていました。植え替えしなければと思いつつ、なかなかできていないこのパウダーブルーの植え替えもそろそろしてあげたいんですけどね。この葉の開いている子、名前を見ようと思い札を探していますが、札が見つかりません。このトレイの多肉はどの苗もロゼットが大きく、このブランコも札が落ちそうなぐらい葉が鉢の外に広がっています。もしかしたら葉に押されて札落ちしているのかもと思っていると、ありました。少し土の中に埋まっていて見つけられなかっただけでした。この多肉はロータスでした。危うくナナシちゃんになるところでしたが、札を見つけることができて一安心ですね。このカンテには水やりをしていますが、それでも葉は波を打っていました。このヌダは去年の夏ボロボロになってしまいましたが、今年は元気そうですね。こんなところにブリトニーが一つ。庭のブリトニーは部屋の中に避難させていますが、ベランダのブリトニーをすっかり忘れていました。葉に白い粉を吹いているのはナナシちゃん。去年お迎えしたこのナナシちゃんは夏の暑さにはとても強い多肉ですが、その隣の多肉は干からびてしまっていました。札を見るとこの多肉はグリーンアップルでした。この分だと復活はちょっと難しそうですね。今年の猛暑でやはりベランダの多肉にもまた被害多肉が出てしまっていました。このレッドナイトにもそろそろ水やりをしたいところです。そしてこのお肉園さんのピンクフリルやその下のルシタもお水を欲しそうにして外場を枯らしていました。今回のこの雨で少しでも潤ってくれるといいんですが、夜も最低気温は26度と高めなのが少し気になります。おやおや、このナナシちゃん、成長点が何やらちょっと怪しくなっていますね。葉がしわしわでキュッと縮こまっているのはナッシュビルです。こう見るとしわしわの梅干しみたいですね。オーロラもお水を欲しそうに茎からたくさん根が出ていました。その隣はロビンです。この夏一つダメにしてしまっているので増やしたいんですが、ロビンは葉差しできるのかな。ハンギングの寄せ植えに使った
このマディバハイブリッドとネオンブレーカーズはベランダでも存在感がありますね。そして何やらこのブルードラゴン、ちょっと様子がおかしいです。こっちは元気そうなんですが、その隣のブルードラゴン、葉が弱々しい感じ。大丈夫なんでしょうか。そして少し前から成長点が消えてしまっているのはストロベリーアイスです。ビヨーンと茎を伸ばしているのは小株でしょうか。そして成長点がない親株は新しい葉が出てこず、この先ちゃんと成長するのかとても心配です。その奥の紫色のデビーは小株がたくさん出て今までにない元気さでした。意外とお水好きなラブリーローズは雨に濡れて嬉しそうですね。葉ざしから育てたモンローもだいぶ大きくなり、ポットが窮屈そうなのでそろそろ植え替えですね。先ほどのオーロラとは違い、このオーロラは下葉も落ちずに元気でした。今年は春先から梅雨にかけて朝晩の気温がそこまで上がらずに過ごせていたため、葉ざしから育てている苗たちもそのせいかこの夏の暑さにも耐えてくれています。問題はこのカンテです。今年はカンテの調子が少し悪いようですね。ベランダで育てているカンテは特にこんな風に葉が波を打ってしまっています。エボニーも葉を上に向けて水を欲しそうにしています。このシンデレラも株の半分だけが葉がシワシワになっていました。そしてミニマハイブリッドですが、小株がだいぶ大きくなっていました。夏の後半には株分けできるかな。今からとても楽しみです。ぐるっと一通り多肉を見回していくと、トレーごとにそれぞれ多肉の色も違いますね。この一番奥の多肉トレーは特に濃い色の多肉が多いような気がします。ここでちょっと面白いものを発見しました。このロイヤルプリティ、葉の根元から芽が出ていました。我が家で一番のデカベリアのエリザベスです。今年はあまり外葉を枯らさずに夏越しできそうです。ブルーエルフには肥料をあげているため鉢いっぱいに成長しています。多肉植物を大きく育てたいときには土を変えて肥料を入れてみるのも意外とありなんです。多肉植物を育ててきて、最近では大きくて群生している多肉に憧れてしまいます。このラベンダーガールもやはり水を欲しそうに葉を外にカールさせていました。ちなみにこの日は動画を撮る前にすでに雨が降っていて多肉が濡れていたため、濡れていない多肉のトレーと場所を移動させていました。ちなみに川の向こうが私が育てている野菜の畑です。こう見ると草ぼうぼうですが、畝周りは草刈りしています。午後になり雨も止み、日が出てきたので様子を見にベランダに戻ってきました。今回の雨ではあまり多肉も濡れておらず、風もあるためこのまま何もしないでも良さそうです。今日も最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価をお忘れなく。それでは次の動画でお会いしましょう。
またね。